皆さん、こんにちは。日本語ポッドキャストジャパミミです。今日も一緒に日本語の耳を鍛えましょう。第41回のテーマは、新入社員の歓迎会です。4月になると、学校でも会社でも新しい体制が始まります。高校や大学を卒業して会社に入る人を新入社員と言い、このような新しい社員を迎えるための歓迎会が行われます。歓迎会は居酒屋や会社の会議室で行われることもあれば、公園でお花見をすることもあるそうです。今日のエピソードでは、大阪の出版社で働くキムさんと、先輩社員の山下さんの会話を聞いてください。この二人は今年の歓迎会の準備を担当するようです。それでは早速始めましょう。ジャパミミ。キムさん、今ちょっといい？はい、大丈夫ですよ。どうしたんですか？今年の新入社員歓迎会、私たちが担当になったよ。本当ですか？歓迎会の幹事って結構大役ですよね。そうなのよ。でも大丈夫。去年までの流れは私が知ってるから。心強いです。ちなみに今年の新入社員は何人でしたっけ？編集部に3人、営業部に2人、デザイン部に1人、全部で6人ね。6人ですか。了解です。例年どんな感じでやっているんですか？基本は会社近くの居酒屋を貸し切ってるかな。そうなんですね。居酒屋ではどんなことをするんですか？社長の挨拶、新入社員の自己紹介、あとは自由歓談っていう流れかな。なるほど。割とオーソドックスな感じですかね。そうね。世の中の歓迎会って大体こんな感じかな。もし可能であれば、ちょっと新しいこともしてみませんか？え？例えばどんなこと？例えば、出版社らしくおすすめの本を紹介するコーナーとか。ああ、それ面白いかも。新入社員に一冊ずつ紹介してもらうとか？はい、社員同士のちょっとした交流のきっかけになるかなと。それいいね。それならお酒が飲めない人でも参加しやすそう。最近は飲み会が苦手な人も多いと聞きますしね。そうなのよ。時代は変わるよね。じゃあ、そんな感じで準備を進めましょう。はい、それで会場はどうしましょうか？そうね。去年と同じところか別のお店か。ちなみに予算はどのくらいですか？一人5000円くらいが目安かな。でも会社から補助も出るから心配しないで。じゃあ、その予算でプロジェクターが使えるお店を探してみます。なんでプロジェクター？さっきの本紹介の時に役に立ちそうかなって。さすがキムさん、デジタル世代ね。紙の時代も終わるのかしら。我々出版社なんですから紙も大事ですけどね。確かに、紙もデジタルも大事ね。はい。では、会場探しと進行表は僕の方でやってみますね。ありがとう。私の方で社長と部長の日程を確認しておくわ。よろしくお願いします。いい歓迎会にしましょう。そうね。この会社に入ってよかったって思ってもらえる会にしましょう。ジャパミミ
キムさんと山下さん、歓迎会の漢字頑張ってくださいね。ちなみに漢字というのは企画を準備して進行する人という意味の言葉です。歓迎会だけでなく、普段の飲み会や誕生日パーティーなどを担当する人も漢字と言いますよ。さて、先ほどの会話でこんなやりとりがありました。キムさん、会場探しと進行表は僕の方でやってみますね。山下さん、私の方で社長と部長の日程を確認しておくわ。この何々の方でという表現が日本語ならではかなと思ったので紹介していきますね。英語にそのまま訳すのはちょっと難しい表現かなとも思いますので。まず基本の意味は、何々が担当して、何々の側が責任を持ってというニュアンスです。もちろん、僕がやりますと言ってもいいのですが、それだと少しストレートに聞こえることがあります。そこで、僕の方でやりますというと、少し柔らかい印象になるんです。何々の方でをつけることで、こちら側が引き受けますよという少しクッションのある言い方になります。日本のビジネスシーンでは、この柔らかさやクッションがとても大事なんですね。それから、何々の方では、私とあなたをはっきりさせる表現でもあります。こちらで確認しますというより、こちらの方で確認しますと言った方が、あなたではなく私がやりますよ。あなたに負担をかけませんよというニュアンスが少し強くなります。誰が何を担当するかをわかりやすくするために、何々の方でという表現が使われているんです。他にもたくさんクッション言葉があるので、興味のある人はジャパミミ第24回の動画も参考にしてくださいね。ジャパ耳。それでは今日のポッドキャストはここまでです。今日のテーマは歓迎会の準備でした。日本の春は出会いの季節。新しいスタートの季節。皆さんも何か始めてみませんか？それではまた来週、日本語ポッドキャストジャパミミでお会いしましょう。ありがとうございました。今日覚えたいフレーズ。歓迎会の漢字って結構大役ですよね。歓迎会の漢字って結構大役ですよね。会場探しと進行表は僕の方でやってみますね。会場探しと進行表は僕の方でやってみますね。私の方で社長と部長の日程を確認しておくわ。私の方で社長と部長の日程を確認しておくわ。